YouTube を見て、はい、撮っていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。結構いってるな、これ。結構いってるパターンやな。これなんかパッと見大したことないけど、結構いってるパターンやな。押されてますね。まあ板金やってる人だったらわかるんじゃないかな。これちょっとめんどくさいパターンのへこみ方だなみたいな場所と。お疲れ様です。2023年6月22日大阪府吹田市っていうところの文化会館名シアター小ホールにて福祉送迎運転者講習会っていうのが行われることが決定いたしました。福祉車両を使ってお仕事されている方、または福祉車両を使ってないんだけど一般の方でも興味ある方でも全然参加してください。当日は会場で BIC 広報細田と部長もいてますんで、皆様こぞってご参加よろしくお願いします。では行ってらっしゃい。結構、はい、見た目以上に深いですね。
してるからちゃうねんけどな。野球が気になる。ああ、今日決勝か。決勝ですよ。ああ。仕事やめましょう。僕興味ないんですけど、昨日すごかったらしいですね。うん、飲んできました。ああ、ほんま。昼間から酒飲むのなんかあれ、逆転みたいな感じでしょ。なんか最後の最後で、あれはすごいな。50分まで野球やってましたからね。やりすぎても上がる。ありがとね。バイバイ。チャンネル登録もよろしくね。